作流耐久道場。おはようございます。さあスケッチ来ましたね。来ましたね、鈴鹿サーキット。天気もめちゃめちゃいいですよ、ね、バイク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 日和ね。面白いレース盛りだくさんで、師匠お、なんか持ってはりますけどもよく気づいてくれた。これはですね、神戸スイーツラボうなじろうロールケーキ。どうせあの下野でありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。お昼いただきました、はい、それはそうそう、はい、今日師匠越えさせてもらっていいですか。師匠越えを目指して今日は頑張って。いやそれはあのな、自分俺何年乗ってきてる思ってるのバイク。僕も去年から始めたんで。いやもう俺絶対負けへんわマジで。買った時は僕じゃ世界チャンピオンに勝ったって言いますから。おいいよただでも今回2人だけの対決じゃないって聞いてん。そうやね、あのね、やっぱりこの2人のおっさんこれ絵的に悪い、あんまり美しくない美しくないですね。なので今日はちょっとね、あの綺麗どころを用意しました。ヒノピーです。よろしくお願いします。私も師匠越えできるんじゃないかなと思ってちょっと待って、はい、自分らな、はい、俺そんな悪いことしたか。そんなに超えたい。いや、あ、ほんまにやっぱりある山は登っていかないと。 ありがとうございます。今回は指定対決ブラスキの下男個人戦ガチバトル。これね大作くんね、はい、難しいんじゃないの、うん、実はこの方絶対に負けるわけにはいかないっていう雰囲気なんだけど、このレースだと負ける可能性あるね、うん、大作くん。そうですね、こればっかりはちょっとね綺麗にタイムを刻んでも、まあ、はい、運もかかってくるかもしれないんでね。はい、10秒前9 8 7 6 5 4 3 2 1スタートです。さあ一斉にマシンに駆け寄るではなく、はい、スクーターをですね待って、1台2台と行きます。さあ、はい、ありますよ。あとの挽回はゲームやっぱりやってほしいな。そうですね、はいはい、さあ15分間を1人で戦う耐久戦バイクバイクバイクモトコン個人戦。さあこの15分後に笑うのは誰なんでしょうか。この先頭集団なんとなくもうね、はい、すでにペナルティースポップストップに入りそうな勢いで、今回は、規定タイム2分20秒と設定させていただきました。さあ先頭ライダーが最終コーナー立ち上がってホームストレートに帰ってきました。ゲームの方もどんどん来てますよ。もう本当だ。さあゲーム一投見てみましょう。せーの、お、これはオッケー。お、すごい、オッケー。いきなりいいじゃない、一周一周坂井大作選手来た。坂井大作28秒。あー、いいとこついてますね。キロピーと争ってるよ。あ、本当だ。あ、シゲッチがその後行ってる。本当だ。ってことはガチバトル中ですねタイム制限があるためなかなか差をつけることができない3人。おっと、ゼッケン52番ということはここで賭けに出た坂井大作選手帰ってきましたよ。ここでよいしょ、外れました。あー、残念。さあ作戦として帰ってきましたが、どうでしょうか。アウト、シゲッチもアウト。2人のストラックアウト失敗でトップに躍り出たキノピーだが、ペースがかなり遅い。大作師匠は規定タイム2分20秒を目指しタイムを詰める作戦に。シゲッチはストラックアウト2回目に勝負をかけた。さあシゲッチはここ賭けに出たよ。そうですね、もう1回ゲームやってみんなの前に出ちゃおうと。いや、うん、頑張れシゲッチ。さあ第2投いった。あと入りはしたけど奇数と偶数が違ってました。あ、大作くんファステストラップだよ。お、2分11秒。お、酒井大作2分11秒ということはアウト。5 4 3 2 1 0。モトコン個人戦参加選手の皆さん、気になる師匠越えをできたのかっていう、僕らは。いや別にもうええと思うで。そういうなんか違うやん、そういうテーマじゃないやんこれ。そういうテーマ、そういうテーマです。もし負けたらまたやろうっすか。またもう何ですか、何なんすかそれ毎回。私もですか。当たり前じゃん、っていうか、まあ今回は負けたっていうよりも勝ったらほにゃらら流耐久道場になります。まずはじめに一番中途半端な第2位の発表。第2位は、事件人。あ、どっちやろう。果たして勝者は師匠かキノピーか。キノピーです。
ました。やったー。そう。ちゃんとできてます。酒井大作ですが、はい、エントリー49名中49位。嘘や、絶対ない。ない嘘や。ちなみにベストラップが2分11秒。いや、すいませんやん、それ2分20秒です今回。元チャンプ7月号のキノピー流耐久道場要チェック。